Z 技は Z リングと Z クリスタル。この2つを通じてポケモンとトレーナーの絆が生み出す強力な技を発動することができました。 Z 技のメカニズムについてはゲーム内でも分かっていないことが多く、その力の源は何なのか、ファンによって様々考察されてきました。今回は Z 技の謎について迫りましょう。アローラオンジャスサオでございます。本日はアローラ強化期間、第3弾やっていきましょう。まあ、今回はサンムーンを語る上で、これは欠かせないぞという Z パワー、Z クリスタルについてお話ししていきます。今回も漏れなくゲーム内に資料が割とない、全くではないが割とないので、そこら辺を深掘っていければいいかなと思います。はい、それでは Z 技について沙央教授と学んでいきましょう。板書なんですけど、うちの授業ではですね、板書、毎回、学期末に、提出していただきます。外れの先生や。板書をしていなかった場合はですね、その方の保護者、坊主になっていただきます。間接的な罰。それでは Z パワー、こちらの基本の話をしていきましょう。公式の定義は Z 技とはトレーナーの思いをポケモンに重ねてお互いの全力を解き放つことで炸裂するバトルで一度限り使える絶大な威力の技だ。めちゃめちゃ抽象的ですね。どれぐらい抽象的かっていうとキングダムハーツのストーリーぐらい抽象的なんじゃないでしょうか。また Z 技の仕組みについては後でお話しします。 Z 技には2つのアイテムが必要です。 Z リングと Z クリスタル。 Z 技を出すためにはもう一つ条件が必要で、これが全力ポーズっていうものですね。これがまあなんかダサいとかね、コラなんじゃないかとか言われてたんですけど、まあこちらにも割と意味があったりするものなんですよね。ウルトラサンムーンから Z パワーリングというものにこれ進化してるんですね、しれっとね。これあんま知らない人も多いと思うんですけど、で Z パワーリングと Z リングの大きな違いってクリスタルを回すことができるんですね。くるってルナーラとかの Z 演出見てもらうと分かるんですけど、左上にあの Z リングをねくるっと回してるところが分かると思います。これもめっちゃ意味があるんで後で解説します。それではその Z パワーリング、そして Z クリスタル、この仕組みってどういうものなんでしょうか。これらの力の源を探っていきましょう。はい、 Z リングなんですけど、こちらは人工物ですかね。でまあ人工物なんですが、まあ素材が必要ですよね。何かを作り出すためには素材が必要。この Z リングは何からできているんでしょう。こちらは輝く石というものからできています。これはカプからもらうことができるものなんですけど、じゃあこの輝く石ってどこから来たのっていう話です。でこれも前回の話であった通り、激しい勝負を繰り広げカプたちと引き分け合った伝説のポケモンは未知なる力をカプたちに与えたという、こちらですね。まあ伝説のポケモンから譲り受けた、力、こそが、こちらの輝く石 Z パワー全般の力というわけです。伝説のポケモン、カプにこの力を渡す前にどこから持ってきたんでしょう、自分の力なんでしょうかって話なんですけど、まあ図解してみましょう。輝く石かっこ Z パワー、こちらが未知なる力、これを渡しているのが、ルナーラとソルガレオです。なのでルナーラとソルガレオがカプに渡したという図になるんですけど、このルナーラとソルガレオ別に輝く石をね、元から持ってるわけじゃないんですね。まあネクロズマですよね。もう皆さん分かってる通り、ネクロズマの体の一部、こちらが、輝く石なんじゃないかなというのが、ゲーム内の、考察としてあります。本当かどうかはゲーム内でも分かんないよみたいな話です。まあ今回はこれを本当の説として語っていきます。じゃあクリスタル、 Z クリスタルがあってどこから出てきたのっていう話です。これ非常に難しくて、ゲーム内では Z クリスタルの元って分かんないんですよね。出た。 Z クリスタル、神話のポケモンだったり幻のポケモンだったりから説明することができるんですけど、まずはこれいつも言ってる通り、アルセウスの力マルチタイプですね。 Z クリスタルを持たせることによってもタイプが変わるんですね。でつまりプレートってニアリーイコールになります。でプレートはそう、巨人たちの力、倒した巨人たちの力、もともとタイプの力を持ってたんじゃないか、まあ昔から見てる方は聞き飽きたよというお話なんですが、まあタイプの力つまり自然エネルギーでは、 Z クリスタルも自然エネルギーからなる存在なんじゃないかという話になってきます。でアローラで自然
然エネルギーといったやっぱりカプになるんですよね。カプの特性が表しているように、ああいうふうに自然エネルギーの力をもともと持ってたんです。でその上で Z リング輝きの石を託すという力を得ました、まあ、なのでこれアロラ地方でカプが作ってる結晶なんじゃないかな。まずこれが説1になります。説2というか説1を否定されかねないものなんですが、ネクロズマの後ろを見てください。ネクロズマって自分自身の中にも Z クリスタルがあるんですよね。まあだから説には、まあどっちもネクロズマの力。まあ今度のネクロズマ界でもう少し深掘っていきましょう。Z パワーの仕組みって実はある自然エネルギーを使った、まあ、変態、変化と関係がしていて、これが原始回帰です。メカニズムが結構一緒なんですよね。原始回帰はグラードンとカイオーガの本来の力を出していました。それは何を媒介にしたかっていうと、藍色の玉と紅色の玉、これらを使った上で、宝円の自然エネルギーを吸い込んで、カイオーガたちは原始回帰をすることになります。これ結構 Z パワーと似てますよね。だから Z パワーも割と原始回帰側の力になります。メガ進化側ではなく。ただ Z パワーを使うためには Z リングと Z クリスタルの共鳴、これだけではダメなんです。共鳴させるために何かが必要だったんです。そう、自然エネルギーを注ぐ、もしくは自然エネルギーを最大化するために何かが必要。これが何の力なのか、何をする必要があるんですかね。簡単ですね。全力ポーズをしなきゃいけないんです。でこれ何を意味してると思います？これも作中で語られてはいないんですけど、これ儀式なんですよね。簡単に言うとね、舞とか踊りみたいなものになります。これは現実の神話でも結構舞とか踊りが出てくるんですけど、まあ、例として日本書紀、日本神話ですね、日本神話の中に雨のうずめという女神様がいるのはご存知でしょうか。雨のうずめは踊りで有名ですね。なんで彼女は踊ったんでしょうか。岩戸隠れという話があります。こちらアマテラス大神っていう太陽神と関係があるんですけど、このアマテラス大神ですね、ある神様が、暴れまくっていた。これはスサノオなんですけど、スサノオの御事が暴れまくっていたせいでアマテラス大神岩戸に逃げちゃうんですよ。でアマテラス大神って太陽を司る神なんです。逃げちゃったことによって世界が闇に包まれます。でこれに関してはね、割とネクロズマの設定とも噛み合ってくるんですけど、で雨のうずめ考えました。もっとすごい神が出てきたことにすればアマテラス結構焦って出てくるんじゃねみたいな話なので、雨のうずめはアマテラス大神のこの岩戸の前で、これ見よがしに大宴会の中で雨のうずめは踊りまくるんですけど、でアマテラスはマジで焦って出てきます。でこういう神話があります。で人々はこの神話を経てどう思うか、このチャンネルを見てきた勘のいいガキの皆さんはわかると思うんですけど、踊りが神を降臨させるっていう風にね解釈していくわけになります。神に捧げる舞ですね。全力ポーズというね舞、神の力を借りるための、儀式みたいなことをすることによって Z パワーが最適化されるんじゃないかっていう考え方ですね。まあカプに捧げる前なんじゃないかなって考えます。するとやっぱり説1が正しいのかなとも思えてきますね。では最後 Z の意味について話していきましょう。これいっぱいあります。一つ目 XY の呪い、これは出さざるを得なかったってことですね。で二つ目 Z の二つ目の意味、こちら全力ですね。全力から Z を取っています。こちらも割としょうもないものにはなってくるんですけど、ではここから脳みそかっぽじってよく聞いてください。Z の3つ目の意味ですね。皆さん Z ってご存知ですか？どういう風に書くかわかりますか？ニュッニュッニュッって書きますね。はい、ニュッニュッニュッって頭の中で書いたと思うんですけど、こちらの Z ですね、ギリシア文字、ゼータ、から来ているものです。ゼータから来ているものなのでですね、アルファベットってもともとラテン語から来ているんですけど、 Z ってねラテン語にはもともとないんですよ。てか必要ないんですよ。Z ってまあもともとなかったもの、外来のものみたいなイメージがあるのがこの文字になります。まあ、Z ってもともと終わりっていう意味でもあるんで、まあ、最果ての力とか未知な力と紐づきはします。そして4つ目です。これはねもうねびっくりしますよ多分。これは Z の力ではなかったというものです。根本覆しすぎじゃね。これは結構裏付けがあります。かなり脱線しますが、ウルトラビーストってどういう存在だと思います？ポケモンとは近いけどポケモンじゃない存在、まあ、公式的には別世界かっこ別次元のポケモンみたいな感じで定義されています。まあ、この辺はねあんまよく分かってないんですけど、ウルトラビーストって種族値が、まあ、ほとんど、素数で構成されているんですね。
まあ、素数的な存在って何なんだって話なんですけど、まあ、今回は、まあ、そういうカテゴリーのポケモンと考えてくれればいいです。まあ、こういったなんか数字みたいなものが出てくるんですよね。どうですか皆さん、勘のいいガキの皆さんと今日は何度も言ってますが気づきましたか。まあ、ここでわざと数字の話をしたのでですね、ここで気づいた方は非常に頭がいいのかなって思います。先ほど Z パワーリングは回転すると言いました。 Z の文字、こちら回転させてみましょう。そうです、N が出てきます。 N とは自然数、ナチュラルナンバーのことです。数学的な要素がこちらでも出てきました。じゃあこの N って何を表すんでしょう。そう、あの N を考えた方は、考えすぎです。誰の影響でそういう風に考えすぎるようになってしまったんでしょうか。全くやれやれだぜ。お前のせいだろ。まあただ分かってきたかなと思います。 X と Y と Z、 X だとゼルネアス、英語ではこう書きます。 X がちゃんと入ってます。 Y だとイベルタル、 Y がこういう風にちゃんと入ってます。ということは、まあ、自然的に考えればゼクロズマとかでもおかしくないですよね。でも彼の名前はネクロズマ。はい、ここまで聞いて分かりましたね。ネクロズマって英語で書くとこうですよね。 N なんです。まあだから Z パワーじゃなくてこれ N パワーだったんじゃないかっていう話です。で、 N は自然数、自然エネルギーと関連するのが Z パワー、もとい N パワーだった。これ最後ダジャレですけど結構面白い考え方ですよね。はい、こちら浅尾教授が考えた説になります。まあ数字っていうものはね、この物理世界ではね、やっぱ 1+1、 物理的なものですよ。 1+1 は2になる。これ誰が決めたんですかっていう、宇宙から始まったこの物理的な世界、この数学っていうものは結構揺るぎない存在になってきます。これ人間が考えたものではないですよ。人間が発見したものです。神秘的な分野になってきますね。非常に面白くなってきました。じゃあネクロズマってどういう存在だったんでしょうか。ネクロズマはなぜ輝きを失ってしまったんでしょうか。次回か次次回か次次次回の動画に回したいと思います。気になる方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。では以前の動画グッド最多賞いきましょう。こちらの動画ですね、人的に隠されたギラティナの神話に迫ろう、シロナが語る神話の三角形とは何なのか、こちらで、グッド158、ユーマがギラティナの存在を消したんだとしたら、隕石とかの物理的にではなく信仰していた記憶を消した、信仰する気持ちをなくさせた、信仰する儀式をやめさせたといったような人々の精神的な干渉な気がする、恐ろしい神話的に非常にいいポイントをついてます。ただ翡翠地方のマップを見る限り何かの物理的なものが起きてるっていうのは間違いないんですね。だから、自然に作用してそれが隕石とか、まあ、津波とか何でもいいんですけど、地震とかでも何でもいいんですけど、自然的な、力が、できて、ギラティナの神話が消されたんじゃないかなっていう結論に至りました。まあ、地形が変わっていないんであれば、この信仰していた記憶を消したとかね、信仰する気持ちをなくさせた、神は信仰がなくなるとね力が弱くなる、これ非常に素晴らしい考え方になるんですけど、やっぱ地形が気になるかなっていうところで、あの立場でお話ししました。真面目かよ、これ真面目じゃないこと言っていいからね。みんな今回チャンネル登録をすると、Z リングを作れる技術をお風呂のシャンプー中に思いつく可能性が 3% 上がります。ただし輝きの石を拾える可能性は上がりませんので、ここはご注意ください。ご視聴ありがとうございました。